要するに経団連の会長、読売新聞、マスコミなんかが、まあ、財務省の代弁をしているっていうのは、まあ、実は事実です。報道機関とそういう報道をさせる、まあ、この財務省系の方々の意思ということですね。説明しづらいでしょ、うん、これネット債務残高ゼロであの財政が危ないなんて言う人いません、うん、だからこれが真実。今日は高橋陽一先生をお招きして、この読売新聞の9月8日にですね、世界の債務残高が最高にとこう書いてあって、日本もですね、大変債務残高があると、第二次世界大戦を越す IMF20 年の見通しと、こういうふうな記事が載ってるんです。でも債務残高で、まあ、この財政の健全性を語るということが正しいのか、ちょっと違うのか、こういったことを含めて高橋先生のご意見を聞きたいと思います。先生、よろしくお願いします。まあ、こういった読売新聞記事が出た、うん、なんでこういう記事が出たと思います？それと類する記事って最近多いんですよ。多い、例えばね、経団連の会長が次期の政権に期待することとして、はい、財政再建を要求したっていう記事もあったんですね、はいはい、でそれぞれみんな、根っこは債務残高が増えていると、要するに借金残高が増えてるって、そういうふうな話ばっかりですね。債務残高が増えています、うん、と、まあ、プライマリーバランスの発想や財政健全化の発想からすると、これが増えるのはよくありませんよ、とというのが、だから一人当たりの借金がとか、そういう言い方するんでしょ、はいはい、だから借金が今一人当たり800兆円で1000兆を超えてますと、そういう話はよく新聞に出るじゃないですか、うん、ますね。だからそれの延長で、それで最近コロナの対策をしたので、実は国債発行してますからね、その借金も増えてますって。だから借金が増えて大変ですよっていうのを言いたい人がいて、まあ、はっきり言って財務省がいて、財務省がそういうふうな情報を出してるんですけど、財務省は表で言うことなくて、それを代弁してるのが実はこの読売新聞であり、さらに経団連の会長である。いや、日経新聞にも書いてありますけどね。要するに経団連の会長、読売新聞、マスコミなんかが、まあ、財務省の代弁をしてるっていうのは、まあ、実は事実です。これ先生ね、債務残高がそれ小さい方がいいに決まってるんだけど、決定的ではないっていうの、前におっしゃっていたこのネットのね、こういう見るときに企業の、財務状況をどうやって見るか。あ、そうですね、ちょっと企業のね、それをちょっともう書きましょうかね、企業の財務状況をどうやって見るかを見たらいいんですよ。バランスですね、企業の財務状況っていうのはこういうふうにあって、うん、まあ、左右バランスシートどっちが、こっちが債務か、右が負債、負債、うん、負債は借金ですね、負債、はい、それで左側に資産があるんです。こっち資産ですね、それで実は企業をやってる人はこのバランスシートをいつもきちんと作っておかないと、実は銀行からお金も借りられませんね、うん、でこれ負債と資本がどこに入るんですか？負債の中です。負債の下の方に資本って、これが資本、ここに資本なんですね、うん、資本です、うんうん、ですから基本的にはこの資産があればいいんですが、この資産が目減りをしてしまったと、まあ、この辺までね、うん、そうするとちょっと厳しいですね、ですねと。だからポイントは借金のその数字ではなくて、これではないと、うん、あくまでも資産とのバランスです。つまり負債があってもそれを超える資産があればいいと、構わない。それはそうですね、例えば日本の場合は高速道路があったり、まあ、1930年のドイツはアウトバーンがあったり、国がお金を使ってこれを、個人で言うのもそうですよね、そうですよ、お金使って冷蔵庫買えば冷蔵庫という資産があるわけですから、いい例えで言うとですね、個人の場合は銀行からお金を借りられるか借りられないかは不動産を持ってるか持ってないかです。あ、要するに銀行からお金を借りられる人っていうのはその担保となる不動産を持ってれば借りられます。だから不動産を持ってない人はお金借りるの大変だと思いますよ。つまりここですね、今のこれ国家ですが、個人にして今これが、まあ、自宅を買ってますと、自宅の資産価値があるかどうか、これが一番大きいから、これがあった場合はそこにはいわゆる貯金がありますと、まあ、貯金っていうのかな、貯金は実は資産なんですけどね、あ、こっちの方が、うん、だから要するに、でも普通の人は貯金というよりかは
要するに不動産の方が大きいんでね、だから銀行はどこ見てるかっていうと、実はその人の貯金とか不動産を見てお金貸してるんですよ。だから、まあ、今高橋先生のおっしゃるのは、負債が大きいということよりも資産が見合ってるかどうか問われると。銀行はそこ見るでしょ、最後お金返してくれるかくれないか。これがバランスシートってやつですね。お金貸してくれる、返してくれるかどうかって、資産までは貸してくれますよ。これ中小企業も一緒なんですよ。中小企業だとお金借りたときに、中小企業はいろんな資産を持ってたら銀行貸してくれますよ。つまり債務残高があっても資産があれば銀行金を貸しますよ。もちろん。ということは財務が大丈夫ってことだ。だからつまり債務残高が多いのは厳しいんじゃなくて、債務残高ではなくて高橋先生がおっしゃるネット債務残高、これが問われるんだ。そう、これはどういうことですか。ネット債務残高っていうのはバランスシート作った時に資産を引いて数字を出すってことなんですよ。あ、負債からね。そう、だから負債っていうのはだけの数字は意味なくて、資産があればネット債務残高っていうのはすごく減るんですよ。だからこのネット債務残高っていうのが実は財務状況を表す本当は唯一の数字です。逆に言えば極端に言えば資産がものすごくあって負債もあるけど、こっちが大きい時はネット債務残高マイナスになるわけですね。そう、だからそれは大丈夫だから、まあ企業の国の場合はネット債務残高がマイナスになることはあんまりないんだけど、それでも、ね、普通のこの新聞のような債務残高だけを見るっていうのは間違いです。これはネット債務残高とするべきなんだね。そう、本当はネット債務残高で見なきゃいけない。だからこれは世界のネット債務残高とここにこう書けばいいんだけど、書けないから、ネットこれネット債務残高というふうに書けばいいんだな、本当はね。でもその数字もあるんですけど、それは出さないんだけど、つまりあくまでも緊縮財政をしたいという、まあ、この各国の財務省の意向が響いているということか。各国っていうかね、日本の財務省なんですよ。だから IMF で本当はこの数字で、ネット債務残高の数字もあるんですけどね、日本の新聞では出さないです。あ、ネット債務残高は我が国は出さないわけですね。まあ国民もネット債務残高っていう、 IMF ですから国際機関なので、もちろんネット債務残高の重要性知ってるから、その数字もあるんですよ。あるんですけど、日本の新聞が IMF の話書くときには、実は IMF のネット債務残高の数字を出さないで、このような、これグロスっていうんですかね、グロス債務残高の数字だけで説明するんです。これは IMF のせいじゃなくてね、それを報道する報道機関と、そういう報道をさせる、まあ、この財務省系の方々の意思ということですね、問題は。これね、ちょっと見るとね、このワシントン山内龍介って書いてあるでしょ、あたかも IMF に取材したように書いてあるでしょ、でも IMF でこの方のカウンターパートで取材に応じた人って日本人です。なぜかっていうと、財務省の職員が IMF に言うから。じゃあ財務省、 IMF にいる財務省の職員に読売新聞の記者が取材して、彼が財務省の発想を頭に入れながら IMF の代理について答えてると。まあ、IMF の職員であることは事実なんですけどね、財務省が出向に行ってるんだけど、でおそらくこの山内さんって英語できないから、取材できないから、で日本語 で OK な財務省の職員、出向してる職員に聞くんです。あ、日本語で聞けるからね、それでね、そうすると財務省の職員だから、ネット債務残高の数字はないで、グロスの数字だけでこういうことを説明します、それがこう一面に乗って、で新しい総理に対してのこう牽制ですな。そう、それははっきり言って間違いだよね、要するに資産があったら大したことなくて、実は、でこれをちょっとじゃあ先生説明していただくと、もう一個ちょっと、はいはい、私は政府のちょっと、あ、違うよ、はいはい、消し政府の中にいたときに、実は一番そのこのバランスシートを作った人なんですよ、私が財務省にいたときに作ったので25年前なんですけどね、その時の数字をちょっと、その時というか今の数字を言ってもいいですけどね、国債ですな、負債ってことですな、今の、政府の中のバランスシート、これ財務省にちゃんと数字が出てるんですけどね、これ見るとね、資産が
こういう形になってて、財務省のホームページは900兆って載ってます、うんうん、これで借金が1350兆って載ってます、うんうん、でね、でもね、これは政府の中の子会社も全部含めて合算して連結決算ってしなきゃダメなんですよ、うんうん、要するに子会社って言っても実は財務的には一体になってるから、だからもうトヨタでをバランスシート見るときにトヨタの単体っていうかね、トヨタ自動車工業だけじゃなくてトヨタの関連企業全部一緒にやるんです、うんうんうん、でそういうのは日本も実は日本政府でもやってて、うんうん、で子会社で一番大きいのは日本銀行なんです、うんうん、で日本銀行はどういうバランスシートがあるかっていうと、資産に国債450兆持って、あと負債の方で日銀券で450兆って形で、これは同じ450兆です、うん、450兆で、そうすると全部政府のバランスシートってこういうのなんです、うんうん、でこの中でポイントは、これは日銀券っていうのは形式的には負債なんですけれど、皆さんの持っているお札の中に持っている福沢諭吉なんですよ、うんうん、で福沢諭吉は我々にとっては資産なんだけど、うん、日本銀行から見て負債なんですよね、うんうん、で福沢諭吉持ってて利払い受けたことありますか？ないですよね。無利子無償還、無利子無利子、うん、だからこんなの無利子無償還だから形式的に負債があってんだけど、実はないと一緒です。うん、なるほど。そうするとこれを見るとこれがないと一緒、どうですか、資産と負債、借金が1350兆あるんだけど資産も1350兆ですから、うんうんうん、ネット債務残高ゼロゼロ。これはIMF から見ても日本のネット債務残高はゼロ。そうです、そういう IMF の数字もあります。あ、 IMF で日本のネット債務残高がゼロであるということは彼らは認めている。認めているとか書いてあります、書いてある、うん、だからこの数字を言ったらね、借金が多いって話が全部崩れるでしょ、ゼロですから。崩れますな、うん、崩れちゃうでしょ、説明しづらいでしょ、うん、このネット債務残高がゼロで財政が危ないなんて言う人いません、うん、だからこれが真実。これ例えばアメリカなんかの場合どうなってるんですか、ネット債務残高。ネット債務残高アメリカはちょっとあります。ある、ある、ゼロではない。だから日本の方がいいんです。世界でネット債務残高がゼロ以下の国ってありますか？ありますよ。ネット債務残高がゼロで、ドイツはネット債務残高がちょっとゼロぐらいだったかな。あと資産が多い例えば産油国とかそういうところは、サウジアラビアとかね、そういうのがちょっとネット債務残高がマイナスです。でも G7 の国ですとネット債務残高はゼロの国の方が少なくてちょっとあります、うん、イギリスとかフランスとかは結構日本よりネット債務残高が大きいです。ということは IMF 的に見たら日本は優等生だってことですな。 G7 の中ではトップクラス。これが真実。でもね、こんな話ね、数字出したらもう一目瞭然でしょ、うん、ネット債務残高っていう概念と数字を出したらね、でしょ、うんうん、だからこれ IMF に数字があるんですけれど、うん、財務省はそれを言わないでいいわけです。でこっちになるかな。そう、こうなるんだ、世界の債務残高最悪にと、うん、そう。だからネット債務残高で見ると、ただ今回のコロナによって確かにネット債務残高も厳しくなってんでしょうな。なってません。なっていないでしょう。これも驚きでしょう。あ、そう。その理由は何ですか？簡単、今回のコロナ対策、うん、60兆出てますよね、うん、出てる。60兆出てると、うん、ここは本当は1350じゃなくて1410になるんですね。そうですね、そうですね。でもこの60兆誰が買ったか、日本銀行です、うん、これ60兆って510、ここも510、うん、どうですか？つまりこの議論で、まあ福沢諭吉は利息がつかないところですね。だから福沢諭吉を原資として日本銀行が60兆の国債を買ってるんで、実はこのバランスシートで見ると日本銀行の買った国債っていうのは政府の資産ですからね。ネット債務残高が相変わらずゼロ。 IMF から見てもこういうことですね。そうです。なるほど。だからこれで財政が悪くなってませんっていう答えな。こんな解説したら、なんで新聞をこういう解説しないのかなっていう感じですよ。じゃあ問題はあとはネット債務残高と GDP の関係ってことですね。うん、でもネット債務残高がゼロだから GDP 比もゼロ、うん、だからネット債務残高だけの数字ですとね、まあはっきり言って経済学によってちょっと違いますよ、うんうんうん、日本ですとたまたまゼロだけどこれが100兆かもしれない。でも GDP が500兆あったらネット債務残高が100兆なんて大した話じゃないです。まあ、ここの関係はだからあるわけだよね、うん、いわゆる資産全体、いわゆる資産とネット債務残高の関係っていうのはそうやってもあるよね。もちろん。でも、ね、日本はゼロですから先進国の中ですごく良くて、実はネット債務残高が
各国の財政状況を表してるんで、だから日本は実は財政状況いいというような評価なんですよ。だからこれはあれでしょ、格付け機関が、まあ、ここでも話しましたけど、格付け機関をが日本の格付け下がってるって言うんだけど、全然日本の金利は上がらないっていうことは、日本の財政状況悪くないっていうのはマーケットは思ってる。マーケットは思ってる。だから要するにマーケットの方はこのネット債務残高で見てますから、うん、そこだから結構正直なんですよ。だからアメリカの格付け機関が例えばトリプル A から下ろすとかね、日本の国債を、うん、そういうことをしようとすると日本はこれで怒るわけだ、財務省は。怒りますよ。だから、うん、要するにその時の反論はちゃんとネット債務残高見ろって言うんですよ。普段は言わないけど、言わないけどアメリカに言うという時には言うんですよ。うちはネット債務残高がゼロだぞ、うん、どこ大丈夫だと、国債を下げるんだと、おかしいじゃん、もう間違ってるでしょって言いますよ。だから二枚舌です。それはでもそれは英語で言ってるから日本のマスコミには全然わかんない。それだけです。英語で言ってると日本のマスコミはわかんない。私なんか担当者だからそれに言ってた。でも私は日本語でもこれを言うから。ということで今日のこの YouTube ではこの読売新聞に出たこの部分の議論で非常にセンセーショナルな見出しなんですが、あの前高橋先生が言うようにネット債務残高という概念でこれから我々は国の健康状態財政の考えていくというそういったですね考え方を今日は皆様に YouTube で、お知らせをしたところです。今日は先生ありがとうございました。